スノーマン、渡辺翔太、水は1日2リットル筋トレにも意欲、顔だけじゃ体も綺麗に。スノーマンの渡辺翔太、30、が17日、都内で行われたスキンケアブランド、フラルネ、のアンバサダー就任発表会に出席した。普段から、美容好き、を公言している渡辺は、こういう機会をいただけて、美容が好きと発信してきてよかった。本当に言ったもん勝ちだなって、笑い、とコメントした。また、美の秘訣について問われた渡辺は、どんなにお仕事が遅く終わっても、早くてもルーティーンを怠らない。毎日継続することが大事。内側からだと、ビタミンのサプリだったり、お水も1日1合、2リットル飲むようにしています、と明かした。また夏に挑戦したいことについては、舞台に向けて体作りも頑張るね、と回答。来月から主演舞台、ドリームボーイズを控えており、ボクサー役なので、体作りも頑張ろうかなって。筋トレも美の一つだと思うので、顔だけじゃなくて体も綺麗にしていきたい、と意気込んだ。